空だ、青いな。富士山が綺麗だな。はい、おはようございます。今日は、コンテナ冷蔵庫、プレハブ冷蔵庫の解体をする予定になっておりますので、業者さんが来ますのでよろしくお願いします。で、私は、何もすることがないので、このテーブルと椅子を2度塗りをしたいと思います。どうぞよろしくお願いします。
です。ああ、どうも。ありがとうございます。綺麗だったね。あらららら。ワンちゃん。ワンちゃん。かわいいね。エルマさんだ。電気屋。してる。エルマさんの俺やったから。あ、そう。なんか近いですよね。近いよね。ああ。今日寒いでしょ。寒い。言ってんだけど、しょうがないなってる。毎日降ってくるんですか。2日に一遍ぐらい。どこで寝るの？どこで寝るの？いるどこで？寝るとこ。あ、東京に。東京？だからこっちは朝来て、午後ぐらいに混む前。はい。まだ寝る場所がない。だね。とりあえず自分終わりました。で、また終わり次第、また戻ってきます。はい、すみません。道具はとりあえずこのまま置いてきます。はいはい。ちょっとした。はい。ああ、どっちがいい？コーヒー。職人はやっぱ恐怖じゃない？そうですね。よろしく。はい、すみません。
はい、ということで今日は以上となります。プレハブ冷蔵庫、半分解体して今日はタイムアップとなりました。また明日続きを引き続きお願いしたいと思いますので、